とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は古代狩りで厳選していきます。最近やってるんだけども、なかなか出ませんね。今、探してるのは、ショート帽系ですね。それでは、今日はいいのが出てきてくれるんでしょうか。では、行きますね。ゴー!それではまずは1体目サクッといっちゃいましょう。あーノーマルショート棒か。相方の方いいぞいいぞ。相方の方は愛のスペル棒です。オッケー、出だしいいよ。これ弓じゃなくて別のやつが出ることもあるので頑張っていきましょう。難しいよなかなか。2体目発見。いい感じっすね。今回も弓で頼むよ。あ、違った。あ、でもまあ、相方の方は、ノーマルだけども、ショート棒が出てますね。3体目。いいね。1周で3体以上出てくれるのは理想だね。まあ、できればね、4、5体出てきてくれればいいけど、おー、違った。あ、でも、相方の方は、OK ですね。まあまあ、普通のショート棒だけども、いい演者があれば問題ない。よかったー。今回は出ないかと思ったのよ。レベル9捧げて1個も出ないってなかなか厳しいからね。でもよかった。相方は、普通のショート棒です。俺の方に来てほしいんだけどね。さあ次行きましょう。なんだ?ダメか。相方の方もダメですね。これ、愛のスペル棒を狙うっていうのはなかなか難しいね。まあ、運でしょうけども、あれだけ狙うのはなかなか難しいですね。また出ました。行きましょう。頼む!外れ。相方も外れですね。いやー、ショート棒系難しいな。なかなか出てきてくれない。それでは最後の周回となります。2時間半ぐらいやってるかな。でもなんだろうな、バトルスタッフが多め、ほらバトルスタッフ多めに出るからショート帽系がね若干少なめなんだよね。やっぱりなかなか難しい。おっと相方は愛のスペル棒でしたね。やっぱりショート棒だけを狙うってなると難しい。他のやつも出てしまう。今回は多分4回ぐらい出るな。おそらく、この2時間半ぐらいで、どんぐらい倒したろう ?40 体ぐらい倒したと思う。40体ぐらいは倒してるんだけども、ダメだね。出ます。おーっと!相方はまた、愛のスペル棒。いや、違う。俺の方に出てほしいんだ。ギフトするためにはね。最後の周回、調子がいいね。また来ました。なんで俺のに来ないな。相方の方も、反逆者ですね。でもまだ、2つ目のミッションだから、まだあるよ。先がある。ほら、来た。また来たよ。次こそは俺にショート棒を。どうだ。嘘。ああ、いや、でも相方はまた、愛のスペル棒。相方運いいな。で、俺は運が悪いな。愛のスペル棒。もうこれが最後かな。最後は俺にもショート棒をください。違った。ああ、また相方だ。相方の方が。大仕掛けが出てますね。相方運いいな。それでは厳選周回終わりました。アイテムを見ていきましょう。まずは、メインの俺のアカウントからいきますね。まずいらないやつは全部売っていきます。スタッフ系がね本当に俺のはよく出てきてくれた。おお、クールダウン、まあヘルスシナジーでもなポーションバリアついてないし、いらないかな。はい。では、俺のやつ見ていきます。上から。
クールダウンショットはあるけども他がついてない、いりません。こもれは何もついてない、こっちも同じく何もついておりません。パープルストーム、ないね。クールダウンショットもロールチャージアーティファクトチャージもついてません。あ、クールダウンショットだけだね。愛のスペルダメだ、ダメだ。でもね、このウィンド棒がお店で売ってました。これよくない？バーストボーストリングでクールダウンショット、アーティファクトチャージ虚無だね。周りの敵に虚無をばらまきながらいけるっていう弓になりますけども、弾数が少ないんだよな、ウィンド号は。バブルバースターよりも、ちょっと少なめとなってます。敵を引きつけるっていうことで、怒りにはマッチするのかな。いや、逆に、どうだろうね。高難易度になると危険になりそうな気もするんだけども、でも、本当に理想的なエンチャントだね。バーストボーストリング、クールダウンショット、アーティファクトチャージ、虚無。まあ、虚無を弱体化でもよかったんだよね。弱体化でもよかった。まあまあ、いいとしましょう。OK、OK。では、次は、俺のサブアカの方を見てみましょう。サブの方が、たくさん出てるもんね。ちょっと切り替えます。切り替えました。スイッチの方が若干、あれだね。明るいんだね。明るいんだな。レベルが85まで下がったけども、全然大丈夫ですね。下がれば下がるほどレベル上がるようになるんで、周回も、周回中にレベルが9上がるでしょう。では、見ていきます。出てるね。出てるよ。では、下から、いきます。愛のスペルも、何もついておりません。ショート棒、何もなし。ロールチャージだけか。まあ、無限もついてるね。バーストボーストリングだけ。やっぱりね、全部つくのって難しいんだよな。あ、アーティファクトチャージがついてる。けどもうない。いや、なんか一個ずつ違うのがついてさ、こう集約してくれればちょうどいいんだけどね。ダメです。おいおいおい、アーティファクトチャージとクールダウンショットが全く同じとこついてる。で、上には弱体化で、下には虚無がついてて、あ、うわ、これ二つを分けて真ん中にしてくれれば、使えたなぁ。惜しい。惜しい、ほんと惜しい。パープルストーム、バーストボーストリングのみですね。こっち側よう出てるよ、ほんとに。これも何もついてませんね。ダメです。あ、でも普通だな。普通だな。アーティファクトチャージとクールダウンショット。で、まあ、採掘者か。採掘者でいいんじゃない？ここにね、こっちの虚無が行ってくれるか、激怒でもよかった。行ってくれればよかったけども。まあまあ、いいんじゃないですか。で、こっちはアーティファクトチャージのみ。下から行きましょう。あと4つか。ロールチャージだけだね。無限もついてるか。ダメです。機械仕掛け、何もついてません。アイスペ、何もない。こっちは、こっちも何もなし。だね。2時間半ぐらい周回して、スライム40体近く倒しました。それで、残ったのがパープルストームの、アーティファクトチャージ、クールダウンショットの採掘者かな。これの一つだけですね。まあ、メインの方で、お店で一個、ウィンド棒の理想スキルのやつが出たんだけども、こんなもんか。まあできればね、さっきの理想のやつを愛のスペルボー
につけてほしいところですけども、難しいね。はい。ということで、今日の成果はこんな感じでした。まあ、まだまだね、やっていきます。理想が出るまでやっぱり続けようと思います。まあ、メインで出てくれればいいね。メインで理想が出てくれれば、ギフト会で配ることができるので、頑張って集会しようと思います。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。